バッチリお参りできました。嬉しいことだ。2021年1月25日ラッキーの命日の日、八頭龍神社にお参りをして、また潜る準備をしていこうと思います。またこの場所で掃除も頑張らせてもらいます。やった。この 1.5 キロを歩くことで体中にエネルギーが満ち溢れます。で、ここにこうやって石があるのは横になるべく並べるように、石が並ぶと気持ちいいです。以心伝心。やった。ここもちょっと出てます。よいしょ。意思疎通、意識バッチリ。またこれもゆっくり整えさせてもらいます。朝のルーティーンでこうやって歩いたりするときは、暗記している言葉を繰り返し繰り返し言うので、それもちょっとやらせてもらおうと思います。般若心経とか光明真言、不動明王様、あと観音経、絶対の中心、右脳革命、あと雨にも負けずとかいろいろあるんで、それをちょっとやらせてもらおうと思います。これもやっぱりながらで流したりとか、みんな流すことでみんなが素敵な一日になるようにと思いながらやらせてもらいたいと思います。仏説摩訶般若波羅蜜多心経漢字財宝作業時般若波羅蜜多自称剣豪雲海空洞一切シャリシシキフイククフイシキシキ即税クク即税シキ重創業シキ役無尿税シャリシ税小法苦相不祥不滅不苦不浄不現税航空中無式無重創業式無限に微絶身に無式昇降未速法無限界内し無意識界無無明薬無無内し無老死薬無老死人無苦修滅道無知薬無得意無衝突公募大サッターへ般若波羅蜜多行進無形下公務空腹恩利一切天道無双苦行根半三税小仏へ般若波羅蜜多高徳阿耨多羅三脈大高知般若波羅蜜多税大臣衆税大名衆税無常衆東道衆の上一切空心実布高校説般若波羅蜜多収束説衆八ギャーテギャーテ波羅ギャーテ波羅僧ギャーテ坊寺祖阿伽般若心経オンアボキャベイロシャノウマカボダラマニハンドマジンバラハラバリタヤウンオンアボキャベイロシャノウマカボダラマニハンドマジンバラハラバリタヤウンオンアボキャベイロシャノウマカボダラマニハンドマジンバラハラバリタヤウンオンアロリカスワカオンアロリキャスワカオンアロリキャスワカ脳膜サンマンダーバーザラダンセンダーマーカロシャーダーソワタヤウンタラタカンマン脳膜サンマンダーバーザラダンセンダーマーカロシャーダーソワタヤウンタラタカンマン脳膜サンマンダーバーザラダンセンダーマーカロシャーダーソワタヤウンタラタカンマン観世音南仏予仏陰予仏縁仏法草縁上楽画上長年観世音母年観世音年年重心記念年不利心
関税音南仏洋仏陰陽仏縁仏法草縁上楽河上長連関税音母年関税音年年中新規年年不利心関税音南仏洋仏陰陽仏縁仏法草縁上楽河上長連関税音母年関税音年年中新規年年不利心真を思うに我が高祖高祖国を弾むること公園に徳を立つること信仰なり我が臣民欲中に欲行に欲長心をいつにしてよよその身をなせるはこれ我が国体の成果にして教育の延元また実にここに損す何時臣民父母に公に敬定に言うに夫婦愛はし公有愛信じ貢献をこの領実し博愛衆に及ぼし学を納め行を習いもって知能を啓発し特起を成就し進んで公益を広め政務を開き常に国権を重んじ国王に従い一旦環境あれば義勇公に奉仕もって天上無休の幸運を付与すべし格のごときは一人賃が中領の臣民たるのみならずまたもって何時祖先の威風を検証するに至らんこの道は実に我が高祖高祖の威訓にして子孫臣民の共に遵守すべきところをこれを古今に通じて誤らずこれを中外に施してもとらず陳南寺臣民と共に献献服用して皆その徳をいつにせんことを恋い願う明治23年10月30日御名義御師この世のすべてのものは全知全能の宇宙意識から生まれ宇宙と一体ですあなたの潜在意識はその全知全能の宇宙意識とつながっていますしたがってあなたの潜在意識と全知全能で無限の力とどんな出来事もワクワクにするユーモアのエネルギーが流れていますこの瞬間にあなたのすべての原子が今あなたの体内にある永遠なる生命のリズムに合わせて脈動していますあなたの家族はあなたを愛していますあなたは宇宙と一体なので自分の良いところを褒め周りの素敵を輝かせる力がありますその力でどんどん輝かせてくださいどう輝かせれば良いか一番知っているのは自分自身なので思う存分輝かせてください私たちはしっかりあなたを応援しています存分に楽しんでくださいで絶対の中心無限大の外遥か彼方無限の無限の彼方から全方向から全ての全て左旋回の渦巻きとなって一瞬に前より前に上る無色透明の輝き光源と光の流れが表を通って無限大が無限小となり裏を通って無限小が無限大となり絶対の中心に戻っていく一点に向かって無限通りの無限の渦巻きが一瞬一瞬新たに降り注ぐちょっと忘れたけまた見なし惜しきますお互いに支え合って新たなる誠の神様だけ新たなる誠のプラスだけ新たなる誠の本心の輝きだけ新たなる一大循環の姿だけ新たなる誠の調和だけ新たなる誠の支え合いだけ新たなる誠の自由自在な心だけ新たなる完璧な一つだけ新たなる誠の神様のプラスの言葉だけ新たなる無色透明の輝きだけ新たなる清らかな流れだけ新たなる誠の本心の自覚だけ新たなる盤石の支え合いだけ新たなる非奥義のありがとうございますだけこの後に大祓言葉そして雨にも負けず雨にも負けず風にも負けず雪にも夏の暑さにも負けぬ丈夫な体となって雨にも負けず風にも負けず雪にも夏の暑さにも負けぬ丈夫な体を持ち欲はなく決して焦らずいつも静かに笑っている一日に玄米4合と味噌と少しの野菜を食べあらゆることを自分を干渉に入れずによく見聞きし分かりそして忘れず野原の松の林の陰の小さなかやぶきの小屋にいて東に病気の子供あれば行って看病してやり西に疲れた母おれば行ってその稲の束を追い南に死にそうな人をおれば行って怖がらなくてもいいと言い北に喧嘩や訴訟があればつまらないからやめろと言い日照りの時は涙を流し寒さの夏はおろおろ歩きみんなにデクノボーと呼ばれ褒められもせず苦にもされずそういうものに私はなりたい究極のエナジー愛しているの愛しているの言葉や思いがこの世界の最上級ならば溢れる
ありがとうの気持ちがこの世界の最高のエネルギーなら、今私の私と共にあるこの全てはこの世界の言葉で表現するのが難しい。大宇宙は目に映る。世界を一瞬で輝かせる。大宇宙は見えない風にその愛を忍ばせては、大地のその重みを忘れさせる。地球の中心は満ち満ちてぬくもりを放ち、目に映るもの全てが尊く愛おしく光は増し、一つに溶け合う。神羅万象、自然の言葉に流れるままに無限に広がり続けるこの命の究極のエネルギーが最高値で終わりはない。地球と生命体、生命体と地球が唯一の一となって、唯一の一で愛を互いに注ぎ合い、溶け合い、到達する究極のエナジー境地。それは無限を感じ、永遠を感じ、ゼロを感じる母なる命の調和と果てしなく溢れ続ける恵みが、ただただあるだけの唯一の中心、絶対の中心、あの向こうにある山が岳さんです。マーシーの車着きました。111ありがとう、幸せます。